暑いな。ああ、同じ暑さでもカラグリはもっと乾いてたのに、ベタベタして気持ち悪いや。おまけに蒸れるし、虫も多いし。大丈夫？フルル。フルル。確かに。ただ歩いているだけで体力が奪われていくようだ。木が生い茂っているせいで見通しも効かない。みんな、隊長と敵の両方に気をつけろ。こういう時はさらに熱い風呂にでも入ってさっぱりするに限るな。どこにあるんだよそんなもん。アルフェンはあまり辛そうじゃないね。そんな格好してるのに。ああ、今まであまり感覚がなかったせいか、この暑さもどこか新鮮な感じがするんだ。それせっかく感覚戻っても結局倒れるんじゃ。どうしたんだ。断崖は相当な難所らしい。ここらで一度休んだ方がいいと思う。でもシオンは待ってるんだよ。だからこそだ。え？断崖とやらがどれほどのものだろうと、我々の真の脅威はその先のボルラーンだ。ここで焦って消耗はできない。ましてや怪我は論外。そういうことだな。はい。それにアルフェンもまだ本調子ではありません。俺なら大丈夫だ。そうか、なら私が休みたい。それなら文句ないな。あ、分かったよ。なあ、今さらだけどさ、アルフェンってどうやって300年も生きてるんだ。わからない。レネギスを離れてからカラグリアで気がつくまでのことは今も思い出せないんだ。まだ戻ってない記憶があったのか。一部の星船には眠ることで死を遠ざける装置があると聞く。本来は怪我や病に対する治療を得るまでの一時的なもののはずだが。それで300年眠り続けてたっていうのか。なんでそんなことに。君を逃がしたネウェリがそうした可能性は。どういう意味だ。レナである彼女なら君より星船の操作を理解していたのではないか。彼女がわざと俺を300年眠らせたとも言いたいのか。デュオハリム、それは。言葉が足りなかったようだ。ただ私は気になっている。シオンとミコ・ネウィリ、誰かが300年前の誰かの血を引くのは当然のことだ。だがその両方が同じ人物、つまり君に関わっている。これは偶然なのか。俺に聞かれたってわかるはずないだろ。いずれにせよ、ネウィリがそうしたというのでないなら何か手違いがあったのだろう。複雑な機械は往々にして故障を起こすものだ。誤解を招いたのは謝罪しよう。ねえ、思ったんだけどさ、アルフェンの仮面って心を抑えたりするものだったんだよね。それって眠ってる間ずっと被ってたんだよね。そうなるだろうな。300年間ずっと。ねえアルフェン、もしかしたらそれが。アルフェンの記憶がなかった理由か。そして最も強く心に残っていた光景だけが夢として現れた。なるほど、筋は通っている。痛みが戻ったのも仮面が取れたことと関係あるのでしょうか。あり得るな。詳しいことはわからないが、精神への影響が肉体にも現れたのかもしれん。どうなってすまなかった。おかげで自分の謎が一つ、いや二つか、解けた。気にするな。私はどうやら空気を読むということが下手らしい。自分でそれを言うとことかな。私は一人。
どうやら登りきれたな。やっとか。膝が笑いだす寸前だぜ。見て、あそこ。あれがペレギオン、ボルラーンの都か。あそこにシオンがいるんだな。おそらくは。おそらく、可能性の話だ。要するにペレギオンに向かうってことでいいんだよね。何か知っておいた方がいい情報はあるか。ない。ない。ガナス・ハロスとは皆輪の城塞を指す。今さらそんな知識に用はあるまい。それはそうだが、何かあるだろう。ボルラン就任以来、この国の頼りのなさは有名でね。いずれにせよ、あのボルラーンの牙城だ。どれだけ用心しても十分ということはあるまい。となると、遠さの問題はどうやって入り込むかですね。抜け穴なんてないよね。引き返す道はないんだ。裏口がないなら正面から行くしかない。ボルラーンは俺に追ってこいと言った。ならそれに応えてやるまでだ。止まれ。ダナのアルフェンとその一味か。なぜそう思う。お前たち以外にここを訪れる予定はなく、ガナスハロスに予定外は存在しない。もう一度問う。ダナのアルフェンとその一味か。そうだ。ならば通れ。スルド・ボルラーンが居城、デルワリスに向かえ。なるほど、我々は招かれている立場だったな。人影がないな。ダナの奴隷どころかレナヘすらいないとはどういうわけだ。なんだろう、この変な感じ。敵がどこに潜んでいるかもわからないんだ。変な感じは当然だろう。違うよ、そういうのじゃなくて。あの奥に見えるのがスルドの城だろう。このまま街を突っ切るかね。さっきの兵士はそうしろと言ったな。だが問題はシオンがどこに。そうか。うまく言えないけど、この町人が暮らしている感じがしないんだ。言われてみればそうだな。妙に作り物めいているというか、レナ人の区画なのか。いくらなんでも広すぎるだろう。ダナ人だよな。普通じゃなかったよ。まさかここでもヘルガイの果実を。それにしては聞き分け良さそうに見えた。精霊力の漏出は感じたか。それは確かに感じなかったけど、でもそれじゃあ一体。そういえば
見張りの装甲兵もいなかったの？城の方に向かったな。ダメだ、行き止まりだ。壊すにせよ乗り越えるにせよ、少々骨が折れそうだな。これは見たところ城に続く道はここだけだ。柵を動かす仕掛けがどこかに。何、今度は何が始まったの？おい、あれ、呼んでいるってボルランガか？今のは挑発だ。わざわざ我々、いや、アルフェンに見せつけるための。シオンをさらい、人々を犠牲にして、俺一人を呼ぶのにこんな真似をする必要がどこにある？答えろ、ボルラン！お前のせいではない、アルフェン。断じて。ああ。分かってる。俺の手は汚れている。それでも奴を止めるため俺は進む。行こう。これはやはりさっきの人々は。なんてことしやがる。我々はそういう男を相手にしている。肝に銘じておくことだ。それにしてもヴォルランはどうやって奴隷を操っているのだ。ヘルガイの果実ではないのだと。脅されているようにも見えなかったぜ。もっと上の空って感じだった。何か別の薬という可能性もあるが、おそらく違う。進んでヴォルランに従っているってこと？どうして？最も強固に支配を支えるのは忠誠だ。忠誠が行き着くところまで行くと、主のためなら己の命を捨てることも厭わなくなる。それを自分の意志と見るか、操られていると見るかはともかく。命まで、そんなことがあり得るのですか？現に見た通りだ。それに以前の君ならどうだ。もし私が最もらしい理由で死を申し付けていたら。デュオハリム、またやってしまったか。すまない。あなたの言う通りです。
でもあなたはそんなことはしなかった。大抵のスルドは人の心を縛る術に長けているものだ。苦痛、恐怖、方法はいろいろある。恐怖、この分じゃこの国に抵抗組織なんて残っちゃなさそうだな。様子がおかしい。助けに来たぞ。もう大丈夫だ。俺が触れるのを拒んだから。そうだろ、シオン。
お前は一人じゃない。ローもリンウェルもいる。キサラもティオハリムも俺も。休んでいる場合じゃないな。終わらせましょう。もう一度あなたに託すわ。をつけよう。ねえアルフェ。ん？ああ、どうした？私がいない間何を？ずっと会いたかった、アルフェ。でもそのせいで、あなたがシオンの心に触れることができたんだ。安いもんさ、この痛み。なんならご褒美と言ったっていい。何それ、痛すぎてどうかしちゃったんじゃないの？ひどいな。なんか二人ともちょっと。やっと会えたんだから嬉しくて当然じゃねえの？そうなんだけど、別にいいんだけど。それぞれに合ったあり方がある。これはこれで良きかな。多少は周りの目を意識してほしいですが。しよう。ありがとう。もう大丈夫だから行きま。ティオハリムの戦い方ってなんていうか、その丁寧あじゃなくて、ひょっとして優雅と言いたいの？ああそれそれ、良くも悪くもいかにもレナの上流って感じだよな。おまけに棒術に加え治癒術込みで精霊術も操る。さすがスルドの一角だっただけのことはあるな。お褒めに預かり恐縮だが、あれは単に無駄な力を使わない動きを追求した結果でね。敵の攻撃をギリギリまで避けないのも無駄を避けるためなの？自分を追い込み精神を研ぎ澄ますためでもある。そうすることで己の中から力を引き出すのだ。ああそういや、避けた後は棒が伸びたり威力が増したりしてるみたいだけど、それか。だが万が一ってこともあるだろう。たまにヒヤッとする時があるぞ。それならそれでよい。え？いや
何でもない、行くとしよう。シオンから出たあれ、イバラなんだよね。闇の世300年前のレネギス、うん、レナス・アルマ、そうだったの。あなたもたくさんのものを持っていた。お互い様だ。あなたが私だと思っていたのはネビリという人だったのね。私はその人の子孫なのかしら。かもしれないな。そのくらいそっくりだ。それにしてもシオンのことといい、奴隷の扱いといい、えげつないことこの上なしだな。スルドってのはまったく、まこともって宦官の至りだ。あ、いや、その、あ、悪い、そういう意味じゃ。あの茨の暴走はヴォルランが仕組んだものだったのでしょうか。どうだろうな。餌としてなら誘拐だけで十分、たまたま使えると踏んだだけではないか。茨のことは置くとしても、人質として手元に置いた方が効果的だったように思えますが。アルフェンをただ排除したいだけなら直接襲えば済む話だ。ヴォルランにはそれだけの力がある。それをしなかったのは少しでもアルフェンを苦しめるためではないかと思う。なんで、なんでヴォルランはそんなにアルフェンを憎むの。ダナ解放の先頭に立っているから。あるいはな。ただヴォルランならずとも、スルドブリガを真剣に争っている身にすれば、勝者の王がすでに存在するのは面白くあるまい。ちなみに彼と面識は。みんなと一緒に遭遇した時しかない。結局謎だらけってことだよね。別にあの野郎をぶちのめすってことは変わらないだろ。単純でいいね、ローは。それにしてもシオンのこと、一時はどうなるかと思ったぜ。でもよかったよ、本当。アルフェンもだが、シオンは大丈夫か。おかしなことはされなかったか。あれから何も覚えていないの。あの時アルフェンに痛みが戻った時、昔を思い出した。誰もが私に怯えていた頃、それで暗闇が湧き上がって私を包んで、私は何も見えなくなって一人ぼっちで。シオン。大丈夫だ、もう大丈夫だ。俺たちはここにいる。もう一人にはしない。ありがとう。